皆様こんにちは。クリエイティブジュニアテニスアカデミーの一藤木です。今回はレシーブ編ということでレシーブを、教えたいと思います。よろしくお願いします。レシーブっていうのは、基本的にはやっぱり相手に反応していくもので、リズムがないところから、急速にリズムが発生してそれに対してタイミングを合わせるっていうことが、ちょっと難しい部分。他のストロークとか、フォアバック、そのラリーの流れから打つショットとはちょっと流れが違くて、やる前に、大切にしといてもらいたいのはやっぱり喧嘩しないことですよね。あまりボールと喧嘩しない、それが最初は大事だと思いますね。上手くなってくると、状況によって攻め込んだりとか、ちょっとこう戦略的なショットを狙ったりするってことが大事なんですけど、やっぱり最初初歩的な段階の時はとにかくボールとこうあまり喧嘩せずにボールに対してうまく反応して、いなして返してあげる、うまく、インパクトして、合わせて返してあげるっていうことが、大切だと思います。実際にレシーブを打ってみたいと思うんですけど、さっき言った相手のタイミング何のリズムもないところから、相手から発生されるリズムに対して、うまく対応していく、反応していくためにまず第一段階として必要なのがスプリットステップですね。ちょっと実際にやってみます。今、スプリットステップからレシーブを打ってみたんですけどですね、まずスプリットステップで意識したいポイントは、そうだな、レシーブっていうのはこう相手の力を借りてその相手が打ってきた球の反発力を借りて返していくショットなので、こう大きく構えてぐーっと体勢を作って打つっていうよりは相手が打ってきたボールに対してうまく面を合わせてあげるっていうことが大事で、相手の反発をうまく利用していくためには自分自身が前に体を入れていかないといけないんですよ。こう前に動いていく力と飛んでくるボールをうまく反発させていくっていう感じなんですけど、その時スプリットステップでこう少しこの辺がいいかな、少し前に動いて打っていくっていうことが、まず一個大事で、タイミングを使ってボールを反発していくんで、あんまり大きく振りかぶりすぎると、差し込まれちゃうことが多いんで、イメージとしては普段打ってるストロークの半分 50% だけのテイクバックを使って、あとは、スプリットステップを使ってタイミングを取って前に踏み込みながらうまく面を使って当てていく。そこにちょっと注目してもう一回打ってみるので見てみてください。このスプリットステップの数についてちょっと説明したいんですけど、人によって例えば、ノバク・ジョコビッチ選手だったら 3回スプリットする 1,2,3 で反応したりとか、人によってはその1回だったり、レシーブをすごくまた説明していくと深くなっちゃっていろんなレシーブのやり方があるんですけど、今日初回なんで、一番シンプルに、1回スプリットして来た方向に体を反応させていくっていう、こうやっぱり調子が悪いとインパクト系で打つショットって結構、ボレーだったり、こういうレシーブだったりって、結構こう狂いやすいというか、繊細なショットでもあるんで、こうやっぱりちょっと精神的に気持ちが引けてたり体が硬くなってるとうまく合わないっていうことがあるんですけど、そういう時にこのレシーブができると結構うまく試合に入れるっていうレシーブをちょっと今からやりたいと思います。まず、最初に説明しておくと、足をまずしっかり動かしておくってことですね。通常はこうスプリットステップなんで、
この立ってる状態からスプリットを前に入れてからボールが来た方向に反応していくっていうところから、この今から説明するサーブっていうのは最初から足を動かしておく、ちょっと実際にやってみます。この段階でまず足をしっかり動かしておく、足をしっかり動かしている状態でしっかり動いていく。ここで調子悪い時にこう止まってるとやっぱこう動きが硬くなりやすいんで、調子悪い時はしっかり足を動かしておく、動かしといて、ちょっと来た方がめちゃめちゃフレームしちゃった。基本的に、足を動テニスにおいて足を動かすっていう動作は、移動っていうこと以外にもやっぱりこうリズムを取るっていうためにステップを踏んどくことが非常に重要で今紹介したレシーブっていうのは、相手がサービスを打ってきて自分がボールに対して最初の一歩目を踏み切るまでのタイミングを足を動かしておくことによって測っとくっていうやり方です。で調子が良くってコンディションが上がってきたらこう静止している状態からスプリットを踏んで一発でボールに対して動いていくっていうことは当然無駄がなくって、なおかつコンパクトなんでこう調子が上がってきたらこう角度ついていったりとか自分が打ちたいところにこうプレースメントうまくボールを運んでいくことができると思うんですけど、こういまいち調子が上がらなかったり緊張している立ち上がりとかは足をしっかり動かしてボールに対してこう、しっかり、リズムと、タイミングを測るっていうことをすると、結構、いいと思います。レシーブで、もう一つ補足なんですけど、何もないリズムが何もない状況から相手に反応していかなきゃいけないので、ある程度スイングだったり動きっていう、まあ、一通りそのフォーマットが自分の中に入ったら、まあ、あとは反復して本当に脊髄反射でボールを取るような感覚です、ジュニアにいつも説明してるのはこうパッと来たボールをパッと取るっていうこういう感覚、何も、こう呼ばれてない状況とか知らされてない状況で何かこうポンと渡されてそれをパッと取る感覚、その感覚がレシーブにはすごく大事だと思います。その感覚、それはわりかしこう誰でも意識しやすいかなと思うので、レシーブっていうのは、突然物を渡された時にパッと脊髄反射で取るような感覚なので、そういう感じでぜひやってみてください。ありがとうございました。リズムがない状態から、相手が生んでくるリズムに対してこうパッと反応していかなきゃいけないっていうこと でそれはつまりこうちょっともう一回いいですか？くっそ